タックカムスペ。アイヌたちは大雪山をヌタックカムスペと呼ぶ。食べる鳥がなく、ライクルエッジカップがなく、死人を食べる鳥がなく。カノア、カノア、私の娘。家に戻れ、俺の娘、カノア。リッパ、私の父。あの声は、ライクルエッジカップ。死人を食べる鳥の声。怖い、怖い。私の娘、かわいいカノア、ここにいれば怖がらなくてよ。ライクルエッジカップ、災いをもたらす鳥。怖い、怖い。災いが来るのだ、災いが。静まれ、コタンの人々よ、静まれ。祈ろう、イナウを立てて、カムイに祈ろう。災いを避けたまえと。カムイに祈ろう。稲を立てよ。ハハハハ、鳥が怖いか。あんな鳥が。弓と矢をよこせ。この痴漢のによこせ。やめろ、痴漢の。痴漢の、やめろ。俺は痴漢の。コタンで一番強い若者。ニシパよ、コタンの酋長よ。俺はあの鳥を射落とそう。待て、痴漢の。痴漢の、痴漢の。見ていろ、カノア、俺は射落とす。外れた。残念だ。俺まで一度もしくじらぬ。その俺がしくじるとは。あれは魔の鳥、人間に射落とせぬ。今一度やる。待て、痴漢の。コタンに災いを招くのか。ええかしよ、コタンの長老よ、おるか。私を呼ぶは誰か。ニシパだ、コタンの酋長だ。お入りなされ、ニシパ。ええかし、聞いたか、ライクルエチカップの声を。ええかしは見た、ライクルエチカップ。黒い鳥の飛び去るのを。へかし、占ってくれ。何の前兆か。ライクルエチカップはニンネカムイ、魔の神の使い。大事がなければよい。南から来る、ヌタックカムシペを越えてくる。カプチアイム、クマネシリの奴らが攻めてくるに違いない。恐ろしいことじゃ。またコタンの若者が死ぬ。
陛下、俺はコタンの若者を率いて待ち伏せる。熊根首里の奴らを待ち伏せる。わしはいよよコタンの価値をカムイに祈ってよ。陛下、祈ってくれ。弓を取れ、弓を取れ。矢尻を磨け、矢尻を磨け。目の子たちは食い物を集めよ、食い物を集めよ。戦の歌だ、戦の歌だ、歌え、歌だ、歌え、踊れ、歌え、踊れ。コタンの若者たちよ、聞け。一番手柄のあった者に娘をやる、娘カノアをやる。うわー、ファーほいファーほい。カノアは俺がもらう。この痴漢のがもらったぞ。カノアが欲しければ手柄を見せろ。熊根尻の奴らに俺の巻きりの切れ味を知らしてやる。若者たちよ、いざ出発だ。おーファーはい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 。の雪を赤く染めて男たちは死んでゆく。裏手、私の母よ、なぜ男たちは戦わねばならぬのか。コタンを守る戦は避けられぬ。どちらが勝っても人が死ぬ。戦は憎しみより起こる。この世に憎しみのなくならぬ限り戦は起こる。私は愛したい、私は生きたい。カノアよ、戦が勝つことをカムイに祈ろう。私は戦のなくなることを祈りたい。カノアよ、ニシパの娘、お前の祈りは尊い。だがニシパは喜ぶまい。カムイは喜んでくれるだろう。叶うことは難しい。祈りが聞き届けられるなら私の身はどうなってもよい。わしは老人、もう戦に飽きた。カノア、わしも一緒に祈ろう。帰ってきた、帰ってきた、男たちが帰ってきた。カノア、戦は勝った、男たちは帰ってきた。血にまみれた手をして、
タンの女たちよ、戦は勝った。我らは勝った。熊根尻の奴らは不意を打たれて倒れた。手を寄せて逃げた。士官野の手柄が目覚ましかった。俺は10人も殺した。熊根尻の西葉のせがれを虜にした。士官野は強い。セムッカネを手取りにした。カノア、この男を見よ。熊根尻の西葉のせがれ、セムッカネという弱い男だ。敵図を追わなければやすやすと捕まらぬ。お前は虜だ。大きな口を叩くな。士官野、何をする。敵図を追った者を殴って何になる。カノア、お前は俺の妻になる女。熊根尻のやつをかばうな。私はお前の妻にならぬ。カノア、俺の手柄が一番だ。10人も殺した者が他にいるか。そんな血だらけの手に抱かれるのは嫌だ。嫌だというなら俺はこいつを鞭打つぞ。何をする。誓うの。こいつを木に縛れ。それ、鞭をよこせ。えい、えい、やめよ、誓うの。えい、西葉、裏手、誓うのを止めよ。あの男が死ぬ。えい、えい、俺はカノアをやると約束した。従わぬカノアが悪い。西葉、止めよ。誓うの。誓うの。私は妻になる。お前の妻になる。カノアは承知した。誓うの、鞭打ちをやめよ。カノア、こうなることは分かりきっていた。この男を穴蔵に閉じ込めておけ。踊りだ、歌だ。魚だ、踊りだ、祝いの歌だ。妻となる女、何しに来た。お前の傷の手当、そっと抜け出してきた。俺は同情されたくない。そんな意地はなぜ捨てぬ。俺は死ぬが、次は熊根尻が勝つ。お前たちの泣く番だ。憎しみは憎しみを呼ぶ。殺し合いは果てしなく繰り返す。なぜ悲しい顔をする。今はお前たちが勝っているのに。憎しみのある神、私の心は晴れず。戦を仕掛けたのはお前たち。憎しみを捨てろとどうして言える。神、これはどうしたこと。俺たちは楽しんでいた、久方ぶりの平和を。カムイ、イヨマンテの夜、お前たちの男らが攻め込んだ。カムイのお告げがあった。クマネシリが攻めてくる。お前たちが勝手に描いた幻だ。若者よ、お前の名は。セムッカネ。セムッカネ、帰りたくはないか、お前たちのコタンへ。逃げられるなら帰りたい。こうしていれば明日の夜明けに殺される。俺、逃げよ、セムッカネ。とても縄は切れぬ。私が解いてやる。さあ、走
夢のようだ。俺を逃がしたのが分かるとお前は殺されるだろう。殺されても俺を逃がすのか。それで憎しみが消えるなら、戦がなくなるなら、カノア、お前も行こう。どこへ。戦のないところ、二人きりのところ。二人きりのところ。カノア、お前を愛する。セムッカネ、お前を愛する。二人は愛する。行こう。戦のないところ。もう歩けぬ。カノア、私の肩に捕まって。無駄だ、そんなことをしても。気の弱いセムッカネ、二人で行くのではないか。静かに暮らせるところへ。そうだ、二人で行くのだ。コタンの男たち、もっと飲め。コタンの酒をみんな欲しい。欲しそう。ミスパーみんな欲しそう。コタンの女たち、もっと踊り。今宵一夜を踊り明かせ。踊ろう、夜を明けるまで。誓うの、コタン一の強い若者。お前の名は言うからに歌われるだろう。ニシパ、歌に残って何になる。何より見たい。何。マネシリの奴の死ぬところ。朝日が出れば殺そう。俺は見たい。たった今俺たちを見たい。セムッカネの血を流せば俺の酒はさらにうまい。セムッカネを殺せ。酒盛りの生贄だ。そうしよう、皆が望むなら。俺が行く、引きずってくる。シカンダはなぜあんなに憎い。カノアがかばったから。カノアはどこ。さっきから見えぬ。ミスパー、ミスパー、セムカネが逃げた。縄が切れるはずはない。ほどいてある。誰かが逃がしたのだ。カノア、逃がしたのはカノアだ。カノアはどこだ。どこだ。探せ、探せ。カノアを探せ。カノアはいない。いない。カノアはいない。カノアは逃げた。一緒に逃げた。一緒に逃げた。おい、連れ戻せ。この暗さ、どこを探す。占おう。二人の行方を占おう。ええかし。ニシパ、カムイのお告げを。わしは占いたくない。俺の命に背くか。いかし。ニシパはコタンの王さ、聞かぬなら殺すぞ。わしは死にたくない。いくら年を取っても。それなら占い。占おう。稲を取ってくれ。稲だ。あむいよ。二人はどこにいる。あむいよ。あむいよ。あむいよ。イラは倒れた。南を刺した。南か。ヌタックカムシペだ。探せ、ヌタックカムシペだ。
っかな、道がな、どうしよう。この暗さ、どうにもならん。待とう、夜明けを。追っては？このヌタックカムシペまでも来るか。来ないだろうか。来れば、俺が死ぬだけだ。カノアも一緒に死ぬ。カノア、生きよ、生きよ、二人で生きよ。眠ったのか、カノア。カノアは起きている。この静けさ、物音一つ聞こえぬ。カノアは聞いている。セムカネの胸に脈打つ音。セムッカネも聞こえる。カノアの口に昇らぬささやき。セムッカネ、カノア、東の空が白んできた。ヌタックカムシペの雪が赤く輝くのも間もない。時が歩みを止めればいい。いついつまでもこのままに。あれは追っ手だ。つけてきたのだ。雪に残った足跡。どうしよう、セムッカネ。逃げられるだけ逃げよう。浅野だ。止まれ、熊根尻の若者。止まらねば指で撃つぞ。セムッカネ、早く。あの岩陰へ隠れよ。セムッカネ、セムッカネ。当たったぞ俺の矢。スカンドの矢が当たった。あの岩の影だ。カノア、とうとう行けなかった。一緒に。セムッカネ、セムッカネ。もう息をしていない。倒れている。二人とも死んでいる。二人とも。カノア、カノア、俺の娘。胸をまきりで突き、白い雪を赤く染め。カノアの魂はカムイの国へ行った。ニシパ、カムイの裁きじゃ。コタンに下されたカムイの裁きじゃ。しかしカノアはもう口も聞かぬ。戦がなければカノアは死ななかった。しかしカノアはもう笑顔を見せん。熊根尻を撃たねばカノアは死ななかった。
憎しみを捨てよ、ニシパ。弓矢を捨てよ、チカンノ。ニシパは、クマネヒリと輪を結ぼう。チカンノは、今日限り戦の弓矢を捨てる。憎しみの心も一緒に葬るのじゃ。カノア、セルカネ、憎しみは消えうせた。カムイはお前たちの祈りを入れたもうた。ムタクカムシペの冷たい雪の下から今に芽生えるのじゃ。人々の心に愛の花が。春の温情に引き換えて、この呵責ない冬の冷酷さ、その厳しさに逆らえず凍え死ぬ者も少なくはない。野面の雪の一粒一粒に原野の白い太陽が冷たく光り輝く。その中に再びよみがえることのない黒いムクロ、黒い模様が点々と続く。それは冬の足跡。しかし肝臓は憎しみを燃やし続けることで黒い模様への手向けと信じた。だがそれを信じられたのは肝臓だけだ。血を引きずり込んだのは肝臓だ。あの男のために男を奪われ、息子を奪われた。父よ、肝臓は勇者なんかじゃない。あの男から勇者なの。バイトレ、こんなことになる前にそいつをやるべきだったな。どうやって？簡単なことだ。どうするのだ？どうすればよいのだ？教えてくれ。俺たちはパン吉に従おう。やろう。お前らの言うと教えてくれ。教えてくれ。教えてくれ。あの男には従わぬことだ。従わない。何を言われてもあの男には従わんと誓えるか？そうだ。そうだ。誰も従わなければいい。何を言おうと従うな。肝臓がたった一羽でどうしてみんなの勇者だ。
勇者でいられるのは俺たちが勇者の支えになっているからじゃないのか。哀れな肝臓め、あいつは人間を憎しむことで勇者に選ばれたが、今はそのためにこの連中に背かれた。俺が勇者になったらそれほど愚かではないぞ。おーい、みんな聞け、肝臓の神さんが死んだぞ。肝臓の神さんが死んだんだ。今から弔いだ。どうした、みんな弔いに集まる習わしを忘れたのか。しかも勇者の神さんの弔いだぞ。どうしたんだみんな。